どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回はこのウクレレを使って、ちょっとリズムの特習動画をアップロードしたいと思います。はい。レゲエのビート。これがですね、やっぱ夏になると。やっぱウクレレとレゲエっていうのはすごく相性がいいと思うんですけど、以前実はですね、レゲエビートの弾き方ということで、動画を、解説動画上げております。で、まあ一応なんですけど、この、以前紹介しているレゲエ動画よりも、さらにちょっと今回は奥が深い、なんて言うんでしょうかね、かっこいい、さらにかっこいいレゲエ、みたいな雰囲気の弾き方を、ガズレレ流のね、弾き方を皆さんにこの動画でお届けしたいと思います。これはですね、結構、難しいというか、リズムの面白さが本当味わえる。今まで出てきたリズムの総合ミックスみたいな感じの難しさがあるんですよ。はい。で、さっきも言ったんですけど、今まで取りためてきたね、リズムのいろんな、弾き方のね、ご紹介っていうホームページの一枚があります。それここに貼っときます。ちょっとおさらいしていってみてくれますかね。ここ見ると、8ビートとか8ビートの茶、16ビートの茶とか、アルペジオだとか、ガズペジオだとか、いろんな弾き方が紹介されてる中に、レゲエビートの弾き方とか、ルンルンビートとかね、疾走ビートとかいろいろあるんですよ。で、今回やるそのかっこいいレゲエ風の弾き方っていうのは、結構ほとんどの要素が入ってくるところなんで、これかなり奥が深いね。まず一応そのさっきのリズムのところはなんとなく見てもらうといいと思うんですけど、そこで予習してもらってからこの動画に入ってきてもらうとすごくいいと思います。はい。で、一応言っておきます。この動画初めて見た方、まずここ行ってください。僕はウクレレのこといろいろもう何にも触ったことない人でもすぐに弾けるプログラムになってる1ページで、初心者リストはここというところです。順番、数字の順番通りに動画を見ながら触るとできるっていうのがある。はい、そこにはもう700ギリ以上のありとあらゆる動画があるんで、もしウクレレ興味持ったらそこ行って練習してみてください。超簡単です。はい。で、今日はそういうわけで、ちょっと初心者向けさんではなくてですね、深いレゲエのゆったりしたやつの解説です。ちょっとどんな風、最後はどこに行くかやってみましょうか。こんな感じです。ドン2、1、2、3、4。こんな感じ。かっこいいでしょ？なんか、のんきな感じ。やっぱりこう、南国で、ハンモックをこう、転がしてるような、そんな感じがあると思うんだよね。これをマスターしましょう。難しそうでしょ。段階を踏んでいけば、結構できると思います。ちゃんとね、今回はね、5ステップです。5ステップ。5ステップですよ。かっこいいでしょ。5段階に負けて、まあ、しっかり練習しようと思います。じゃあ、入っていきますよ。じゃあ見てください。いきますよ。ドーン！はい、これ。かっこいいレゲエ風の弾き方 by ガズ。かあ、かっこいいよ、レゲエ風。はい。まずじゃあ見て。1! 見てください、これ。まずこれ、第1ステップですよ。シャッフルって書いてある。シャッフルのリズム、矢印、跳ねてる。これよく、私も言ってんですけど、シャッフルのリズムっていうのが基本になってます。シャッフルっていうのはね、聞いててくださいね。普通のリズムは、タタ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 じゃないですか。タタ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 に対して、シャッフルは、タッタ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 。これまず違いますからね。タッタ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 。ちょっと皆さん口で言ってみてください、まずはね。せーの。タッタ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 。これがまあ超基本になります。これシャッフルというリズムで、跳ねてるリズム。ぴょんぴょんって感じ。それを図に表すとこうなります。たったった。こっちから時間が流れていって、この空白を見てください。たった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 。これが寄ってて、これが離れてるでしょ。たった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 。はい。これ書いてある。たったたったった。これ、赤丸で囲ってるのは、これ口で言う時の練習ですけど、口で言うのが一番いい。口で言えると、弾けますから、いずれ。口で言えないリズムは弾けない。これね、面白い事実でございます。じゃあこれ弾いてみましょう。C を押さえてこれ弾いてみる。何にも考えずに。いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。体を揺らしてくださいね。はい、できましたかね。これまずマスターしてください。ちょっとここで引っかかる方は、しっかりここで、もう一回いこうか。タッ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 。口で言うといいよ。タッタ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 タッ。はい。これをまず基本に置いておきます。これがまずステップ1。じゃあ次ステップ2入っていきましょう。ステップ2とかなんかすごいですよね。なんか本当教材みたいな。はい。これです。はい。今のタッタタッタに強弱つけてアクセントをつけてねっていうことなんですけど、ちょっと見て。さっきのここの黒いところを強く弾くってことなんですよ。そうそう。だんだ、タッタ、だんだ、だんだ。
だんだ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 、はい、ここ見て、トートタートトートタートって書いてあるね。これはですね、先ほどのリズムのいろいろリンクの中でも言ってる弾き方で、これルンルンビート、あるいは疾走ビートもこのロジックを使ってるんですよ。ルンルンビートです、これガズレレの中で言う。ドゥンドゥダンドゥドゥンドゥダンドゥ、アクセントをつけてリズム感をちょっとアップ、ちょっとやってみましょうか。テロップもどっかこの辺出しておきますからね。せーの。この辺は極めたい方はこれだけでも結構ね、レゲエっぽいんですよ、実は。ワンラーね。ワンハー、こんな感じでレゲエっぽいでしょ。これドゥンドゥダンドゥ、これルンルンビートっていう弾き方で、さっきのリズムの、ここにリズムがまとまってますっていうところのルンルンビートってこれをもうディープに解説してますから、これはルンルンビートのところでまあ練習してください。今一個のステップとして、普通のシャッフルから強弱がついて、こういう、ちょっとこういうノリになるということを分かっていただいたということで、大丈夫かな。もう一回やっとく。ドゥンズダン、ドゥンドゥンドゥダン、アクセントン、ダンドドンドダンドドンドダンドドン。体揺らすのポイントですよ、体揺らすの。ドンドダンド。だからルンルンビート。ルンルンビートとかで、あ、シャッフルのリズムっていうのは基本的には怖い顔してるとね、あんまりなんかいいリズムなんないんですよ。ニコニコで、ルンルン体ごと嬉しいな、みたいなハッピーオーラを出すといいです。こんな感じ。そうするとリズムもこう生き生きしてくるからね。やっぱね、このレゲエのビートってやっぱ基本的にはこう楽しい感じの方がいいと思う。あ、先にちょっと書いておく。これ見てもらおうかな。ほら。見て。まずね、体を揺らしてから、やらしながらやってください。次ほら、南国でハンモック、な感じでやろうぜ。あと、のんきな感じでやろうぞ。ゆっくり気分、ゆったり気分で。こういうのがね、このリズム、もう音楽は感情だからね。そういうイメージを持って、このリズムに取り込むのがいいと思いますよ。はい。じゃあ次進みまして、好き。こっからちょっと難しくなる。いよいよステップ3。ステップ3は見てみましょう。はい。これ何で書いてある？はい。茶を入れて、リズム感を出しましょうと。はい。こういうことです。見てください。茶ですね。星のところで茶をやります。茶ってなんじゃらほいって方、まあ中にはいるでしょう。ちょっと聞いててください。まずよくガズレレで出てくるリズムで、8ビートの茶とか16ビートの茶っていうのはこうです。茶、茶って、この茶。これを打楽器として捉えてるんです。これでプチってこうリズムのアクセント。これはドラムでいうスネアドラムです。ドン、パッと、ツッと、パン、ドン、ドン、パン、ツッと、ツッと。このパンの音を、チャッとこれで再現している。このやり方は先ほどのリンクのここの8ビートのチャッというところでチャのやり方をマスターしてください。チャのやり方ね。これをさっきのリズムに入れようって言うんですけど、第一ステップで出てきた、この何でもないシャッフルのリズムにただ入れるだけで練習してみましょう。そうすると、どんどん、あ、どんどどんど、チャッとどっと、とうととうと、チャッととうとですね。ここに書いてある。とうととうと、チャッととうと、とうととうと、チャッととうと、もう一回。とうととうと、チャッととうと、とうととうと、チャッととうとです。はい、これ。はい。やってみましょうか。この辺にまたどっか出てると思いますけど、いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。どんどどんど、チャッとどんど、これちょっと難しい。こっからちょっとなんとなく、リズムの大きさというかスケール感が出てきます。もう一回ちょっとやってみましょうか。いきます。ワン、ツー、スリー、フォー。体揺らせよ。感じのリズムになると思います。南国風のゆったりしたリズム。これでなんか曲弾いてみようかな。なんでもかんでもみんな、お、こんな感じ。まだ C で。どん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 。はい、これ。このステップ3でいきなりこう世界観がパッと広がった感じしませんか。どんどんどんたっとどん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 たっとどん。お客さんはそれを聞いて、どんどんどんたっとどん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 。こういう大きいノリです。はい。これがステップ3です。さあ、結構来ましたね、ステップ3。はい、次。なんか、ほんとなんか、ね、なんか、すごいですね。このなんか、レッスンしてるって感じになってきました。はい。いよいよ来ましたよ、4。さらに、カッティング来たー、カッカッティング、もうね、入れて、カッティングでキレを出して、さらにね、え？
茶と強弱も入れてくれと、要はこれ全部これところ足したのにさらにカッティング加えてやろうって言うんですけど、最初に言ってきます、今やったステップ3でも相当いい感じのそのレゲエっぽさ出てると思うんですけど、次が究極ですよ。こっからもうそう超絶に難易度が上がってきます。で今度はねこれ見て、赤い丸になったでしょ。赤い丸は解説してますけど、ちょっとアクセント強く弾くプラスカッティングでチャッと弾いた途端に音止めてくださいってことです。はい。カッティングが追加されました。カッティング。カッティングっつうのは、ちょっと見てください。C を弾きますよ。音を止めるときに左手で弦を触れると、音止まるでしょ。ほら。これをフレーズの中で音をカットするからカッティングです。で、右手でやるカッティングって方法もあるんですけど、今回は左手で止めるっていうのをやってて、この、こうやって、見てください。むにゃって動いてるんですよ。ほら。これをカッティングっていう。このカッティングの詳しいやり方も実はもう、カッティング専用の分かりやすい動画を、さっきのリズムのリンクのところに、リンク貼ってますんで、またそこでちょっと見てください。だから今までのリズムの集大成っていうのはこういうことなんですよね。なんで今回出てくるのは、まずリズムの強弱。もっと待って。まず最初にシャッフルのリズムがベースにあって、リズムの強弱がその次に来ます。その次に、チャが入ってきて、カッティングが入ってくる。いかがですか？山盛りでしょ。はい。じゃあちょっと、デモ演奏してみましょうか。ダンダットピットダットトンダットピットダットトンダットチットダットダンダットチットダットダンダットチットダットダンダットチット、どうですか？ダンダットピットダットトンダットチットダットダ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 ンダットチットダット。はい。最初の今までのちょっと違うところはダンダッ。今までってダンダダンダだったのを、要はね、ちょっと伸ばしてる。これよく見ると分かると思うんですけど、ここドーンタットチットタットですよ。ここね、すごく大事。この言葉に合わせる。このドーンの、このうの時は空振りなんですよね。ドーンタッですからね。ドーンタットチットタット、ドーンタットチット。このうが大事です。空振りです。ドーンタットチットタット、ドーンタットチット。最初このドーンって伸ばしてるのが、今回初めて出てきて、今まではほら、だんだんだ、これカットしてないわけだ。だん、たった、全部弾いてたわけですよ、ここ。ここ、ドーン、タット、チット、タット、ドーン、タット、チット、タット。はい。ここにも書いてある。ドーン、タット、チット、タット。この口で言うのがおすすめです。ちょっともう一回やってみようか。ワン、ツー、スリー、フォー。ドーン、タット、チット、タット、ドーン、タット、チット、タット、ドーン、タット、チット、タット。チは、か、チャです。ゆっくりやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。ドン、タッと、チッと、タッと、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 ドン、タッと、チッと、タッと。さらにゆっくりいく。ワン、ツー、スリー、フォー。ドン、これはだからね、やっぱりすぐにはできないと思うんですけど、今日ね、一番皆さんにちょっと試してもらいたいのは、これ赤いところで言って、口で言うリズム、まずでさっきも言ったんだけど、口で言えないと、まず話にならないんで、口で言えるってことは、いずれできるようになる。これがもうガズレレのもう、よく言ってることですから。これ、タッタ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 、これ、トートタート、トートタート。で、これが、トートトタ、トートトートトータ、トトトあちゃトトトトトトチャトトトトトトトチャトトト、はい、今やったのがドンタッカチャッカタッカか、これね、これすごいですよ。ドンタッとチャッとタッとドンタッとチャッとタッと、はい、これ口で言ってこの4つのリズムをだんだん磨いていくのがいいと思う。もしこれ難しかったらこの辺からやり直していってまた行くという感じ。いやー、ここでゴールかと思いきや、実はまだ第5ステップがあるんです。今日一番たどり着けたかったのは実はこれでございまして、皆さん。見てください。はい。5。
ごいですよ。最初の一発目の音、つまりこのドーンですよね。で、右手親指、ボディをヒットって書いてあります。これはですね、ギターでいうスラム奏法っていう奏法をちょっとウクレレでやってみようと思うんですけど、ボディを叩いて、このウクレレをもう打楽器として考えちゃうっていうやつなんですね。ちょっとこれ、やってみましょうか。親指でこう叩くんですけど。でね、あ、ちょっと今ね、ギター持ってくるわ。ちょっと待ってくださいね。はい、いきなりギター登場しましたけど、ギターで、私はよく弾く奏法で、こういうのがあるんですよ。ドンとこう、ここボディをドンと叩いて、これを打楽器として使う。こういうのスラム奏法つって、こう、ギターだとね、ドンと響くんですよ。ドン、ドン、ドン、まあこのドンができるでしょ。で、片やですね、はい、おなじみのウクレレですけど、これをやろうと思うと大変でございます。まず、ここを当てることできないんで、ここ叩こうと思うんですけど、聞いててね、この中、軽くねって感じじゃないですか。まあもちろん口ちっちゃいからね。で、叩いてそれ効果を狙うには、もう、いろいろ叩いて試したらですね、もうここしかないです。いい音するところは。ここは、軽いでしょ。ここが唯一、この辺。唯一トーンっていう感じがするんですよ。それを一発目に叩きながらやるんですけど、一発目もこれ見たらさ、音出てるわけじゃないですか。最初の一発目も音出てるで、ドーンだから。だから叩いた瞬間に弾かないといけない。叩いたと同時にバーンと弾くんですよ。要は。叩いてバーンとこれをやる。今大げさに言うとこういうことです。今分かりやすくやってますけど。で、ちょっとやってみましょうか。じゃあ C を押さえて、ワン、ツー、スリー、フォー。最初一発目パーンと弾いてるんですよ。これかっこいいですか？ステップ4のやつの一発目にこうドン、これを叩いて、叩くと同時にここ弾いてるわけですよね。叩くと同時に弾く。だからパーン、こういうパーン、こういうイメージでパッと開く感じ。親指含めてこういう感じ。で、ここ叩きたいから弾くとこもここになりますよね、当然。で、茶はここの方が切りがいいから、ここ移動が出る。ドーンとはいかないけど、なんかコツンって感じが結構可愛らしい。これをやるとまたこう三次元的な、もう茶の時点で三次元的ですけど、これはベースドラムっていうイメージですね。だから、バスドラム、ドン、ツッタ、パッカ、ツッタ、ポン、ツッタ、パッカ、ツッタ、ポン、ツッタ、最高難度でございます。ちなみにじゃあこの曲で、ちょっと練習とワンフレーズ、ガズレレオリジナル CD、レッツゴー最高から、青い夢とヤシの木というガズの作った曲を、ちょっとこのテイストでやってみようと思います。ワン、ツー、ワン、ツー。最後はスラム奏、親指でドン入れるまで、5ステップまで来ました。さあ、いかがだったでしょうか？ちょっと難しいですよね。なんですけどね、まず最初のステップ1に戻ってきてください。まず全てはここから始まってるわけですから。タッタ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 。次に強弱。ドットタッタタッタタッタになった。次、チャを入れた。ドンドットドットドット、チャットドット。チャを入れた。で、チャと強弱を入れてカッティングを入れたら今、ボリ、4ステップ目のこの、ダーダッと、チャッタタッと、ジャータッと、あ、違う、ドータッと、チッとタッと、ドータッと、チッとタッと、この、ちっちゃい「つ」が
がポイントですかね。ドーンタッとチッとタッと、はい、この辺がここからここからここに行けるか、4まで行けたらもうほぼゴールでいいと思います。もう5はですね、これも本当変な話ですけど宇宙人レベルで考えておいてもらっていいと思います。なかなかこれはねもう本当難しいと思います。私も相当こういうリズムをやるときに、まあ、ギターで凄まじく練習してあんで、まあ、これができるっていう感じだと思うんですけど、まあ、さっきも言ったんですけどね、ウクレレのね、この赤いあたりしかもトンっていう音しないんで、ここが、まあ、ポイントですね。だからさっきも言ったけどね、ここら辺が、まあ、せいぜいウクレレでは一番低音が出る部分。他叩いてもなんかこう、カツカツね、高いから、ここら辺がいい、いいぞという。はい。こんなことです。はぁ、じゃあもうかっこいいレゲエ風の弾き方。5つのステップで今日ちょっとご紹介してきましたけど、まあ嫌にならないでもらいたいっていうのがまずあるんですけど、まあここら辺だったら嫌にならないと思うんですよね。ここ最初に見ちゃったらちょっと厳しいかと思うんですけど、でもいずれね、坂道ってだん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 登っていく途中が楽しいんで、最後ね、なんかこういうのがあるんだなって思う程度でいいと思いますよ。やっぱり初心者の方もいずれは上手くなって、いろんなリズム、いろんな表現力を身につけたいな、あ、これをできたら気持ちいいなっていうのを、まあ出てくると思います。その時にまたこれを思い出してくれいただければね、またこれ練習できるわけですから。はい。で、まあもう一回リンク貼ろうかな。ここに、もう一回リズムのまとめたやつ貼っときますんで、この中いろいろミックスチャーしていろんなリズムで、要は引き出しを持っとくとね、音楽の表現力も高まると思います。自分が楽しむために必要な、なんかこういうもの、獲得していただいて、楽しく音楽やりましょう。でも十分今楽しんでるよって方、お願いがあります。まだこういうことを知らない方にどんどん教えてあげてください。ウクレレで歌うので、もういいもん、こんなちっちゃくてさ、簡単で。で、みんなともすぐセッションできるっていうのがいいと思います。ガズレレ YouTube もどんどんご活用してください。あれ、よろしくお願いします。さあ、ガズレレではいろんな情報あります。このウクレレも販売しているしですね、イベント情報ありますよ。3月のイベントあります。三重県と浜松、四日市と浜松であります。あとは本の情報とか、いろいろ盛りだくさんですんで。ちょっと、この後、ご案内も見てくださいね。今日はそういうわけでレゲエのかっこいいやり方ご紹介してみました。ありがとうございます。ではご案内ご覧ください。どうぞ。ガズレレホームページご覧になってください。どうぞ。こちらにリンク貼っておきます。ホームページを見ていただくとも大体のこと書いてありますんで、チェックよろしくお願いしますね。はい。で、イベント情報なんですけど、3月イベント行きます。3月30日、四日市。3月31日は、浜松行きまーす。はい、その後の予定もバーッと書いてありますんで、チェックしておいてください。詳細はホームページに書いてあるので、よろしくお願いします。そのイベントが続くと何に向かっていくか。はい、こちらです。2019年9月1日、日比谷のヤオンデカズレレ。こちらですね。もう、始動し始めてます。今もうちょっとするともう本当に、詳細公開されるんですけど、今しばらく待ってくださいね。で、ホームページに行くともうその特設ページは一応できてるんで、ちょっと一回覗いてください。随時更新してます。今はまだあんまり情報ないですけど、LINE アットなんかはホームページのトップページに出てますんで、LINE アットで、最新情報ゲットして、これもお願いいたします。でですね、ガズさんいろんな、イベントもちろんやってるんですけど、本も出してますよ。はい、こっちの方は主婦の友社から発売されてる私の人生って、まあ、僕がね、白血病で骨髄移植させていただいてるんでね、もういろいろ考えることがあって、そういうことをうまいこと伝えてくれた本なんで、これぜひ読み物です。こちらぜひ、主婦の友社、から出てますんで、全国の本屋さんで注文など書店にもあると思います。よろしくお願いします。はい、こっちリッドミュージックから出てるウクレレ教則本、超初心者向け、これはものすごい大ヒット中です。もう4スリぐらいの重版になってますから、よろしくお願いします。はい、こっちは毎度おなじみガズレレ歌本シリーズで、今もボリューム5まで出てます。累計3万部。もう全部手書きです。このさっき見せたこういうのが全部スキャンされて、ちっちゃいこのね、これです。はい、ガズレレ歌本。こんな感じで出てます。1冊につき50曲入ってて、ボリューム5になるんで、僕250曲ぐらいの歌本になる。ガズさん、CD も出してるんでね、レッツゴー最高。これ CD なんですよ、はい、こっち。かっこいい版と、練習版の CD。ガズレレ仲間の人はこれ弾けるようになっておいてください。お願いします。これも、ホームページに書いてあるんで CD お願いします。あー、もう盛りだくさんですよ。もうガズレレで、もうね、伝えたいことがいっぱいですよ、ね、大変です。フォローしておいてください。ホームページ見てください、ね、それではまた音楽で楽しい時間をいっぱい過ごしましょう。皆さん、楽しい人はどんどん教えてあげて、豊かな人を増やして、自分も豊かな、最高ですね。ありがとうございます。またよろしくお願いします。さよなら、バイバイ。